皆さんこんにちは。私はですね、神奈川県の鶴見区でいいのかな、京急の生麦駅に来ております。生麦といえばね、一般的には幕末に起こった生麦事件というので有名なんですけれども、この生麦の近くにですね、どうやら昔キリン駅という特徴的な名前の駅があったということなので、その痕跡を見に行こうと思います。生麦駅の前なんですが、こっちにすぐそこに踏切があって、向こう側には東海道線とか京浜東北線の踏切もあります。で、駅の前には一応ね、商店街みたいなものもあります。キリン駅があるのは生麦駅の600メートルほど南に行ったところらしいので、ちょっとね、歩いていこうと思います。ですぐのところには結構大きい幹線道路がね、南北に貫いておりまして、第二京浜といったかな。この道路を南に進みます。あっちに見えてるのは首都高、何線って言ったかな、ちょっと湾岸線だったかな。この辺りはね、住宅地っていうよりはどちらかというと工業地帯みたいなところですね。もちろんたくさんね、住宅もあるんですけれども、結構トラックが走っていたりとかして、どことなく工業の雰囲気を感じることができます。これもね、キリン駅の存在に結構関わってきます。さっき首都高の湾岸線って言ってしまいましたが、首都高7号線横浜北線というそうですね。それと、その真下にある高島貨物線という貨物専用線の下をくぐります。向こうの方にね、キリンブレワリー、キリンの工場があります。工場ですね。生麦駅から第二京浜に乗って、600メートルほど下ってきました。10分もかからないですね。それとですね、交差点に、見えるかな、高坂踏切入り口というところがあります。ここで右折をします。踏切の音が聞こえてきました。もうすぐ見えてきましたね。滝坂というのは JR の方の踏切の名前で、京急の方は生麦第二踏切と言います。ちょうど今電車が来ます。エアポート急行が通過しましたが、この踏切の南側、要はこっち側ですね。こっち側がかつてキリン駅があった場所です。こっちが京急で、でこっちが JR です。京急はまだ上り下り1本ずつしかないからいいんですけど、 JR は大変ですよ。これ京浜東北線に東海道線、あと横須賀線、湘南新宿ラインが走ります。合計で6本線路がありますからね。もう朝のラッシュ時とかはほとんど開かずの踏切になるんじゃないでしょうか。路面とかもね、こうカーブにある関係で、レールがちょっと傾いてるんですよ。こうなってるって言えばいいのかな。なんで非常にデコボコとしております。で本題のキリン駅ですけれども、残念ながらね、ほとんど痕跡はなくなってしまっております。多分この線路の両脇、こっちに、下り方面、横浜方面の方面、こっち側に、上り品川方面の方面があったと思われるんですけれども、こっち側はマンションが建っていまして、でこっちは、これは痕跡といえば痕跡かもしれないですけれども、すごく狭い路地になっていますね。多分路地の、左側3分の1ぐらいにホームがあったんじゃないでしょうか。ここにかつて存在していたキリン駅が生まれたのは1932年、昭和7年のことですね。もう大昔です。でその後12年経った1944年には、休止されてしまいました。お察しの方も多いと思いますけれども、このキリン駅はですね、もともと先ほどご覧いただいた、キリンビールの工場への通勤客のために設けられた駅です。キリンビールはですね、もともと横浜の山手、中華街の南あたりですねに、工場があったんですけれども、関東大震災でぶっ壊れてしまって、この生麦に移転してきました。その通勤客のために設けられたのがこの生麦駅です。もともとの名前をキリンビール前駅といっても、本当にそのまんまですね。おそらく最盛期には大量の工場関係者を運んでいたものと思われます。実際ね、今でも、駅の出てすぐの交差点のところにこれですね、キリン工場へ続く専用道路が通っております。専用道路というか、会社の敷地内に続いている道路ですね。ちょうど奥の方にキリンのマークもあります。でこっちにあるのが実際の工場でしょうね、あの奥の建物ですが。しかしながら、キリン駅は工場関係者に必ず必要かと言われると、決してそういうことではなくてですね、奥に信号が見えると思いますが、あそこが生麦駅への入り口で、実は、生麦駅から歩いても工場まではそんなに距離は変わらないんですよ。駅があるに越したことがないんでね、開業後しばらく活躍するわけですけれども、戦時中に入りますと、これが不要不急駅といってね、あんまり必要のない駅はとりあえず廃止、休止してしまって、その分の人員をもっと別の軍需工場とかそういうところに当てようという運動が広がりました。このキリンビール前駅もですね、結局それで
不要だと見なされたのか、1944年戦時中には休止されてしまいまして、戦後も復活することはなくそのまま廃止ということになりました。ちなみにね、キリンビール前という駅名だったのが、戦時中にビールなんていうのは娯楽品だから駅名にふさわしくないということで、キリン駅に名前が改められます。そのすぐ半年後ぐらいだったかな、休止されたのは。なのでキリン駅として活躍した時代はほとんどありませんでした。もう一回踏切で痕跡があるかどうか見てるんですけれども、やっぱりもうほぼ残ってないみたいですね。一度 C というならばなんですが、ここマンションの敷地の、あ、わかるかな、あ、これでいいか。マンションの敷地のとこで、フェンスがこうあってこうなってるじゃないですか。この看板の裏側のこの辺のスペースって言えば分かりますかね。ここが昔駅 の, あの事務所とかして、ひょっとしたらですが使われてたかもしれません。あとはこの裏の通路ですね、ここにホームが、上り用のホームがあったんじゃないかな。まあ、せいぜいそういう考察をするぐらいになってしまいます。ということでね、キリン駅の簡単な紹介でしたけれども、ご視聴くださいました皆様ありがとうございます。他にもね、いろいろ動画とか出しておりますので、気になったらぜひご視聴ください。